人じゃない。親がついてること忘れんじゃない。諦めんね一人じゃない。親がついてること忘れんじゃない。後藤一発毎日が冗談じゃねえ始まりました。今日はですね9月23日水曜日です。おはようございます。もうぴったりじゃないけど5月の17からオープンしてとんかつ屋が今4ヶ月か、いかついっすね。なんだろう、俺とんかつ屋で修行してたわけじゃないじゃん。とんかつ屋で修行してたわけじゃないし、とんかつ屋の息子でもねえし、とんかつがまあ好きだけど世界一好きな食べ物かっていうとそうでもないね。俺一番好きな食べ物焼き鳥だから、行ってきます。そうだろな。一人の人間が始めたとんかつ屋、まあ4ヶ月が経ちました。普通に考えたら無理じゃねっていう挑戦だった。だけど今現在めちゃめちゃもうね笑っちゃうんだよね、楽しくて。でこの笑いは儲かってるってわけではなくて、儲かってる儲かってないで言ったら全然マジ儲かってないです。けどもう笑っちゃってんの、もうもう決まっちゃってんだよね完全に。とんかつに、とんかつ屋やってこんな面白いのみたいな、いやもう本当に笑いが出ちゃう。でなんだよっていうそれなんだよみたいな、儲かってねえのに楽しいはぁみたいな、嘘つくなみたいな、何てめえ決まってんだよみたいな。いやだけど面白いんだよ面白くてしょうがない。ドラム缶ヤッホーもすっげえ面白いんだけど、それ以上に今はとんかつパンパンが面白い。なんだろうな、売れるとか売れないとか儲かった儲かってないとかはもうほんとそいつ人それぞれ違うから、ラインは引けないんだけど、俺の場合で言ったら売り上げで言ったら損はしてんの、損はしてる、絶対損してんの、儲かってないんだよ、儲かってないんだけど楽しいんだこれはなんだろうね。だからヤッホーの利益で今とんかつパンパン埋めてるぐらいな、そんな感じだけど面白いからやめられねえみたいな。でまあそれだけだったらちょっとまずいよな。だけど自信があるんだよな。パンパンで利益を出していくことができるっていう自信がある。絶対これ繁盛店なりますねっていう手応えを毎日感じてます。まあ無駄な自信って言われちゃそれまでさだけど無駄な自信が溢れちゃってんね。で自信と過信、なんか天狗になるみたいなのは違えんだよな。俺が自信持って言えてること、言えることはその成功するまでの道のり、過程が間違ってないしずれてないんですよ。一応成功までの道を見たときにほんといい感じで進んでってるなっていう、いいよ。で飲食の世界にまあやっぱり
攻略本とかもねえと思ってるね。あの道はつか地図とかないからさ、成功するまでの、うん、でだからあの、まあ、毎日本当何が起こるかわかんねえ中でも、うん、成功まで、うん、の過程がかなり来てる。その俺が仕掛けてる面白い店っていうことに対してあのいろいろなことを取り組んでんだけど、まあ内装もそうだし、まあ塩で食べてもらうとことか、本当にうまいキャベツを食べてもらいたいとことかで、米はうん本当味わいを感じるんだったらね、俺は硬い方、うん、米は硬い方、柔らかい方じゃ旨味甘みは伝わらねえって思ってて、まあ、そういうこととかが答えてくんだよな。みんなに聞くからさ、どうでしたかって。その時に返ってくる答えがスペシャルすぎる。今まで食ってきたとんかつの中で一番今日がうまいですって言われてんだよ。それ一人言わせんのも大変じゃね。俺とんかつ屋の息子でもねえしね、とんかつ屋で超有名店で修行してたわけじゃないよね。中野のとんかつのりってすっげえ有名店じゃないと思うよ。うん、東京とんかつ、あ、東京じゃない、食べログのね、とんかつ100選全国のにまだ載ってなかったし、うん、けど、うん、まあそこが一つの通過点、うん、食べログのとんかつ100選全国100選に載るんであれば2021年以内に載ります。うん、早ければ2020年、まあだけどそれだったらもう取材来てるから、本って2ヶ月ぐらいかかるか。本、あ、サイトか、サイトか。うん、まあだけど、食べログ、まだだな。だけど2021年頭にはな、まあ、通過点として、うん、百選には入りたい。うん。なんか、それやってたら儲かるとか、儲からない、とかでもない。うん。たくさんのお客さんが来てくれて、うん、俺たちも働いてて楽しい時間が増えればいいと思ってる。うん、スタッフたちも、うん、少し安心すると思うんだよね。あ、これなら、あ、なんか、やってけそうだ、みたいな。うん、やっぱ、なんか、かっけえ店で働きたいじゃん。やっぱり。うん。まあ、電通ですとか、リクルートですとかさ、言いたいよね。伊藤忠ですとか、うん、だけどそれに並ぶぐらいこの個人店ではかましていけるチャンスっていっぱいあると思うんだよな。うん、だけど俺はそこを全然いけると思ってるわ。うん、たったまだ4ヶ月しかやってねえやつがね、調子こいてんだけどまあ俺、まあ、この動画、五島一発、毎日が本番から始まって、冗談じゃねえやってるけど、生きがってなんぼだし、生きがってきてるけど、うん、ダサい結果になってないと思うんだよな。うん。生きがった分、それなりの、なんか、喜びが返ってきてる。うん。だから、俺、どんどん生きがれば、どんどんまた、喜びだとか、幸せみたいなのが、降ってくんのかなって思うと、もっともっと生きがろうと思うよね。うん。だけど、かなり抑えてるな。うん。もっと生きがった方がいいな。うん。やっぱ、生きがりは、現実になる。うん。案外なってきてるっしょ。うん。2ヶ月で15キロ痩せるとか、
うん、普通にクリアだし、酒ね、やめるっつって何日とか設定してないけど、とりあえず2ヶ月はやめたじゃん。うん、それとかもなんか意気がった分、なんか自分にいい感じで帰ってきてる。うん、プラスになってるのは超でかいな。うん、酒さ、なんか誕生日の日も飲まなかったぐらいなんだけど、9月の11日ね。うん、あの楽しい時にとか嬉しい時にとか、まあ特別な日にぐらいでいいのかなって思ってる。だからそれがいつ来るかわかんない。9月の末に来るかもしんねえし、うん、9月の29日ディズニーランド行くんだけど、そこで C ね、そこでいきなりなんか飲みたくなっちゃうかもしれないし、わかんない。それはだけど楽しかったらそれはそれでいいと思うんだけどね。だけどね、いいよな。なんか一つなんか頑張ると、一つ二ついいことが返ってくるみたいな。うん、ギャンブルではないなこれは。うん、うん、負ける時もあるだろうけど、俺の場合はなんか制限すると、うん、酒を制限する、一日一食を制限するとか、うん、やっていくといいことが返ってくる。うん、だから今すげえ儲かってるわけじゃない、金があるないって言ったらないけど、かなり人生楽しくしてるかもしんない。うん、まあそこで満足はしないよね、余裕で。うん、なんで満足しないか、なんか最近なんか変な、やっぱね、ヤッホーとか面白い客くんだよね。なんか全然幸嘘みたいな、なんかよく例えずれみたいな、なんか竹豊のもっと元気、竹豊が元気ない版みたいなやつが来たんだけど、そいつなんか手相見れるって話になって、はぁ、あ、みたいな。それでなんかみんなのとか見出してたね、何こいつみたいな。なんかモテてんだよね、なんかその店の中でいいなみたいな。占いできるっていうとちょポイント高いじゃん。うん、それでまあなんかそいつ調子こいてなんか人の手相とか見てたんだけど、いや女の子の手とか触れていいなみたいな、俺ずっけーとか思いながら見てたの。で俺の番になって、なんか俺の手こうやってパッて見て、手相とかさあんまり見られたことないんだけど、あーとかって、あーって言われたの。あーだよ、あーってさ、なんかダメじゃん、ダメなやつじゃん絶対。え、何があーなのって、そのなんか元気のない竹豊とかに聞いたの。そしたら天下統一できませんって言われて、いやいやいやって、俺天下統一目指してねえし、お前この手相を見た時にまず最初にお金とか恋愛とか、まあその人生とかそういうがっちりしたの見ろやみたいな、なのに最初に見たのが天下統一できるかできないかの線ってさ、お前嘘くせえだろマジでだからちょっとだけど嘘くせえけど、そいつの言ったことなんかムカつくなと思って、だからやっぱだからやっぱね、それを聞いてからとんかつで、まあ天下統一取ったるわいっていう、ちょっとそういうマインドに帰ってきちゃったよねマジで。そいつ占いで食ってるわけじゃないんだよ。うん、なんか派遣で入った会社にいたら、なんかまあ半年ぐらいっていう募集だったから、やったらなんか調子良くて、なんか3年ぐらいやってるみたいな。で半年ぐらいやった時に、なんかお前正社員になんねえかみたいな言われたとか言って、なんか普通のやつで、でね、会社での付き合いは極力ゼロにするっつって、うん、仕事の話以外はしないっつって、なんか寒い、案外元気ないやつなんだ。だけど趣味はあの占い、手相、お前ふざけんなマジでお前なんで仲良くなると大変だからとか言っちゃうけどね、まあ、仲良くなっちゃう、お前手相なんか見たら一撃で仲良くなれるよお前な。あー手相ねー見ろよお前、俺の手相見ろよ。だけどお前になんか見られたってな、なんとも思わないんだよ俺はまあとんかつ屋であるとこんな笑いが止まらなくなっちゃうんで、みんな気をつけてください
いやマジでとんかつ屋は本当これから、うん、俺の真似してあのやるやつ増えてくんじゃないの。あと1個元八幡のね、南口今メガドンキの裏の通りで元フランス屋フランス料理のねシェフがやってるとんかつ屋が間もなくオープンすると思うんでそこをぜひ行ってください。サクちゃんっていう俺の友達がやってるんでそこもチェックしてください。とんかつとんかつとんかつ食ってカツ飛ばそうぜ、うん、これをスローガンにちょっととんかつ屋広めていくから、あ世界行くぞ世界。なんかカッコつけたいんだよ俺、世界行きてんだよバカだから。うん、フランスとか行っちゃおう、やっぱりフランス行きたい、とんかつフランスでやりたいこのチャンネルバズる前にフランス行きたい、行くぜ。ごと一発、毎日が冗談じゃねえ。とんかつの歌ジョーロースって言えジョーロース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 とんかつパンパンジョーロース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 